皆さんこんにちは、です。またまたミニベロ折りたたみ自転車を購入したので、それを紹介したいと思います。ルノーのプラチナライト8の紹介動画の最後の方で、私20インチも買いましたっていう話したんですけど、その20インチとは違うやつをまた買ったわけですね、昨日。はい、え買った経緯なんですけど、夫婦でね、輪行旅行きたいなと思って、うん、新しい企画したいなと思って、うん、はい、折りたたみ自転車を使ってね、うんうん、車で積んでどっか遠く行って、その地でちょっとこうポタリングしたりとか、うん、あとは電車とか使ってね、公共交通機関を使って移動したりとか、うん、そのためにロードバイクじゃなくて折りたたみを使用していこうかなと思ってます。折りたたみ、私調べ始めたのも経緯があって、そもそも今、まあ、撮影しているマミが、まあ、もうロードバイク乗ってないんですよね。はい、事故してから1回しか乗ってないじゃん、うん、でもう速度が出るのも怖いし、車道をもスピード出して走るのも怖いっていうことで、で悩みに悩んだ結果、私、まあ、今自転車ですから、あのいろいろ、まあ、考えたわけですよ、うん、そんな時に、なんていうの、走ることじゃなくて、行った先々のこう観光したりとか、グルメを楽しんだりできる、うん、っていうことでミニベロをあの目つけたわけでして、まあなので、まあ、折りたたみ自転車はマミのリハビリも兼ねてるし、うん、まあ、私自身も自転車の楽しみ方をちょっと変えていこうかなと。新たなステージですか？新たなステージです。はい、そうですね。まあ今まではグラベルとかロードとか走ることをメインにやってきたりとかしてたんですけど、その地域地域の観光、うん、まあもう日常系だよね。僕ら結構撮影してるけど、うん、夫婦の日常系とか観光名所とか行って楽しんでいくための自転車が必要ということで、より折りたたみしやすいやつを、買ったわけです、うん、はい、それを紹介したいと思います。もうタイトル上がってますけど、まあ、長くなりましたけど早速、ででん、これです。ででん、ちっちゃい、これあのダホンの K3 っていうモデルです。なんとこれが、14インチ、横と比べてみてください。プラチナライト8が16インチで、今回買ったこれが14インチになります。全然違う、車輪がすごくちっちゃいです。はい、もう今完成車の状態で、とりあえずね、反射板も外してないし、キャットアイのライトつけたぐらいかな、はい、フロントライトつけたぐらいで何も触ってない状態でございます。で、なんでこれ買ったかっていう話なんですけど、私ミニベロ結構乗ったんですよ。もうバーディー、フロンプトン、あと KHS とか、あ、いろいろルノーとかもいろいろ乗って比較した中で、2つ欲しいのが最終的に、あって、それが今回買ったこの K3、 あとはブロンプトンなわけですね。で、 K3 とブロンプトンで全然用途が違って、ブロンプトンはもう、まあ、いわゆる万能だけど、ちょっと輪行するにはちょっと重たいかなっていうようなバイクなんだけど、ただ走破性とか走行性能がすごくいい、ブロンプトンで。こっちは完全に輪行とか持ち運びに特化してる、要は軽いんですね、うん、折りたたみも優れてる、うん、ちっちゃくなるってこと。そうそうそう、これまさか自分でも14インチ買うとは思わなかったんですけど、うん、皆さんにはちょっと伝わらないかもしれないですけど、ぜひ試乗してほしい、このダホンの K3、うん、っていうのも試乗して、あれ何これってなった、なんかブロンプトンと一緒な感覚なんだけど、うん、ブロンプトンとルノーを比べたら、ブロンプトンの方がもうめっちゃなんか同じ16インチなのに進む感じがすると、うん、で、これ14インチ乗るじゃん、うん、これ乗った時に、あれこれ16インチ並みじゃねって思ったわけ。やっぱ軽さもある、もちろんこれ7キロ台、うん、8キロ台、軽さもあるけど、ダホンってなんかオリジナルでいろいろ今から紹介する作ってるらしいんだけど、うん、結構作りがよくいいかなと、はい、思って、これ乗れば分かるんだけど、乗ったら欲しくなる、うん、自転車でした。これ言うの珍しいんですけど、まあ、かなり私の中では、あのその折りたたみ自転車の中では
インチ関係なかったらこれめちゃくちゃいいと思いましたね。まあ、基本的に2つ折りタイプ一緒だね。真ん中で折りたたむタイプの、うん、まあ、一般的な折りたたみ方法のやつなんだけど、まず14インチなのになんで走るかっていうのを、まあ、試乗してメンテナンスした時に思ったのが、車輪がめっちゃ回る。車輪ダフォンなんだけど、オリジナルの3速か多分で、補修部品としてもホイールダフォン売ってますし、カーボンのホイールも売ってる、14インチので、これが見て分かるようにすっげー回るの。うーん、これ分からんかな、これ伝わらんな、まあ、とにかくハブが回る。もちろん今タイヤもフレンチバルブ式の 14×1.35 っていう細めのタイヤ履いてるからそれもあるんだけど、まずハブがめっちゃいい。じゃあ例えばこっち、こっちはなんか、まあ、こっちはね十分なんだけど、いわゆるなんかママチャリとかと似たような車輪といいますか、全然違う。わかる。わかる。インチもわかる。インチもあるんだけど、いやでもこれはあの今完成車の状態についてるであれなんだけど、私一回これ絶対分解してハブのオーバーホールとかするし、それで改善はされると思うんだけど、わかる。うん。とにかくダホンの車輪めっちゃ回る。だから。いや今言ったようにタイヤとかねいろいろ関係してくるんだけど、とにかく回る、これが一番まず良かった。で次にシフターもダフンオリジナル、これ、うん、ダフンオリジナルでシマノとかじゃないんだけど、で変速機もリアディレイラーもダフンオリジナルの3段変速なんだけど、これがすごく使いやすい。ここで、軽くしてここで重くするっていう感じなんだけど、実はシマノと違って両方とも押すタイプ、両方とも押すタイプっていうオリジナル仕様。シマノは重くなる、こっちで軽くなる、わかる、こういう感じ、つまむ感じ。ラホンは両方とも押すっていうオリジナルシフターとオリジナル変速機なんだけど、前これちょっと辛口レビューこれ紹介した時したんだけど、このタイプのシマノのターニーのやつがすごく変速の調子が悪い。ターニーが悪いとかじゃなくて組み合わせの問題かなとも思うんだけど、個人的に、まあ、だからダホンはミニベロのことを考えて作ってる変速機だから、すっごくカチカチするの。ちょっとお見せしたいんだけどね、こんな感じ。いくよいくよ、これ、はい、今見てもらったようにこの変速機マジでやばい、あのカチカチ決まる。で、両方ともスクエアかな、アーレンキー差し込んで外すタイプ、 5mm のアーレンキークイックにも全然できるしすぐに、うん、あとはだから車輪も別に不満ないし変速機も不満ないと。でクランクも全然不満はないです、結構軽めのやつがついてます。ブレーキはダフォンって書いてあるんやけど、おそらくテクトロ製、テクトロ製の V ブレーキ。ここはここも結構カチカチいくんだけど、まあ、軽量化のために今デオレにしてもいいかなって正直思ってる。ただ不満ないからしばらくこれでいくかもしれない。ただここら辺の、 あの純正のテクトロのやつのボルトって結構重たいから、デオレ買うとアルミ製のやつがついてくるから、軽量化に、まあ、これめちゃくちゃ軽量化に特化してるからそこ変えたいなと思って、これ何やと思う？え？これあれね、変速機もブレーキも関係ないケーブルみたいなのついてる。何？何の役割だと思う？クイズ。この形見たことない。ロードバイク？そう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 、正解。ロードバイクの
ダウンチューブの役割してて、ここ、うん、何が言いたいかというと、三角形になることによって剛性上げてるらしい。折りたたみのなんか弱点というか、ま、うん、っすぐなこことか弱いんだけど、ガタ来ちゃうんだけど、うん、これで剛性上げてるらしい。これがいいか悪いか分からんけど、これも走りに影響してる可能性はある、うん、あの自分が感じた、もう試乗で買ったみたいなもんだから、試乗して欲しいってなったぐらいだから、うんうん、サドルはまあ一般的なちょっと軽めのやつ使ってるけど、しなりもいい、スポンジみたい、ただすぐ劣化しそうかなって感じ、うん、グリップはグリップも同じくなんかスポンジみたいな、うん、これも変えたい、こことここは変えたいなと思ってる、うん、けど、あ、全然乗りいいかなって感じはするけどね。けど劣化が早そう、ここは。あとはまあ乗ってみてくださいって感じなんだけどね、これすごい良かったから、うん、本当に14チかって思う。あのこれのオーナーになる人への注意なんだけど、チューブが特殊です。タイヤの太さを変えない限り 14×1.35 ってないわ、全然シワルベとかなかったと思う。だから、うん、ダホンから取り寄せるか、ケンダだと思うんやけど、これケンダのタイヤかな、これケンダのタイヤだから、多分ダホンもケンダにお願いしてるんじゃないかなと思うんやけど、うん、そのダホンのチューブは多分ほとんど売ってないと思う、うん、取り寄せせなあかんと思うし、在庫持ってるのミニベロ専門店とか大手ぐらいだと思われる。だから何が言いたいかというと、やっぱり14インチ、16インチもそうなんだけど、壊れた時怖いよっていう話、うん、うん、そこぐらいかな、弱点というか、まあ、あと消耗激しいしね、ちっちゃいから、お金はかかってくる自転車かなっていう感じはするね。わかる、この転がりが多いから消耗がね、うん、で純正でこのペダルついてるんだけど、樹脂製でこういう風にして折りたためるペダルもついてる、うん、で最後にこれ多分21年モデルからだと思うけど、これダボ穴ついてて、ここに多分あのバックとかつけれる、アタッチメントが。これもね、あの工夫次第で、ほらホームセンターでさ、こういう風に作ったりさ、いろいろできるわけ、3つもあるから、うん、か純正で、まあ、陸線カウルとかだと思うんだけど、つけれたりとか。で裏側、ここもなんか可能性あるね。ここはキャスターつけたり、キックスタンドつけたりできる穴があるから、何でもできちゃう、この穴があることによって。ここも何かできるなっていう感じする。で、ここにもボトルケージの穴がある。ルノーはないからさ。だからこれなんか結構いろいろできそうだなっていう感じはするね。はい、オーナー次第ですけど、これカスタムいろいろ実はできそう。で早速折りたたみしていきたいんだけど、折りたたみ状態が悪い、うん、ちなみに、うん、どっちが私の自転車？マミはこれ乗ってもらおうかなと思ってる。で、サドルとグリップはマミに合ってないからピンクにしてあげる、うん、ここはピンクにしてマミはこれに乗ってもらうと。で、タイヤももうちょっと軽めのやつと、うん、ハブの掃除はするから回転は良くなる、うん、どっちも乗れるんだけど、あの当然その持ち運びは14の方が楽なんだけど、結局その乗ってから速度維持とか、うん、まあ、そういうのは車輪が大きい方が当然楽、うん、だから男の私が、まあ、要はマミコより走れる私が小さい車輪の方乗って、マミがこれ乗ってれば同じぐらいの疲れになるんじゃないかと、うん、こういう風にハンデつければ、うん、いい感じで2人とも疲れると思います、はい、なので16インチ乗ってもらいます、基本的には、うん、こっち乗りたかったらこっち乗ればいいけどね、うん、ってなわけです。 K3 ね、今在庫が多分全然なくて、うん、
もう8月とか9月入荷やと思う。それでももっと遅れるかもしれない。から在庫があったらもうすぐその場で買った方がいいと思います。ダホンも全然在庫ないんで、ほとんど車体が。ミニベロライフもね、楽しみでいこうと思います。はい、新しい企画も始まるのでお楽しみに。本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。